取したデータは相当研究価値があるわ。本部に送って科学研究部に分析してもらいましょう。本部と連絡したわ。セントフォンテーヌを確認したいと司教様に言われたから全域投影を起動させ、ここの状況を司教様と共有することになった。装置の組み立てを始めましょう。隊長、出撃させてください。ごきげんよう、メイ。ごきげんよう、司教様。顔色が優れないようですが、また夜更かしでもしたんですか？ごきげんよう。セイフレイヤ学園で会ったわよね。ちゃんと覚えてるわ。あなた、数少ない男子生徒だもの。崩壊エネルギー適応性のある男性は珍しいわ。世間話はここまでにして、画面を共有してくれる？全域投影、起動。セントフォンテーヌ、衛星映像に映っていた賑やかさとは全然違う。活気がない廃墟ね。どう天命の監視をかいくぐって真実を隠していたのかしら。あれはおじい様が自ら作った監視システムよ。そう簡単に騙せるものじゃないわ。それについては調査中です。詳細はまだわかりません。え、でも優先順位は大事にね。この時点で最も重要なのは失踪したベルトを探すことよ。みんな彼のことを心配しているわ。わかった。了解。よそ見せず前に進みなさい。これらの場所に探知機とエネルギー源を設置することになったわ。探知機が律者エネルギーの波動を識別できるなら、普通の崩壊残留を排除し律者の位置だけを探知することができるの。メイ、博士にも確認したのだけれど、残念ながら私たちにはベルトの崩壊エネルギーのサンプルデータがないの。大丈夫です。ちょうど探知に必要なサンプルを持っていますから。私自身の、そう、第三律者のエネルギーです。総員集合、出撃。目標地点確認。総員集合、出撃。目標地点確認。敵も見逃さないで。目標地点確認。
員集合、出撃。素材回収完了。目標地点確認。どう？識別できそうかしら？今から試してみます。まずは私のエネルギーデータから分析します。時間がかかると思いますので少しお待ちください。え、頼んだわね。第三小隊、休憩に入る。そういえば姉はあなたのことを顔呼ぶのね。そんなにかしこまらないでよ。メイ隊長との仕事はどうかしら？うん、それならいいわ。私とメイは長い付き合いでね。昔の彼女はとても優しくて頼もしくて。あ、違うの。今の彼女はもっと優しくて頼もしいって意味よ。彼女も私も大事な人を失ったけど、メイは私よりずっと強かった。あの子だって悲しんでたはずなのに、一度も私たちにその姿を見せなかった。私が一番落ち込んでいた時にずっとそばにいてくれたわ。あなたのことについても教えてくれた。素質があって頼もしくて、見た目よりずっと大人だって。昔の私は大人って言葉に無縁だったけど、今ではたまに言われるようになったわ。大人って口数が少ないってことなのかしら。それはいいことよ。話すべき時と黙るべき時を理解しているのは大事なことだもの。とにかくメイのサポートはよろしくね。そうだ、進捗はどう？多分キャロルの到着を待つ必要はないと思います。え、まさか見つかったの？はい、反応があったのは2箇所。一つは私で、もう一つは城の境。ここから近いです。よかった。それで次、あっちの。え？何？でも私たちが使っているのは崩壊エネルギー通信機よ。この技術をまだ使えるのって一体。あなたの通信機でそのチャンネルをキャッチして。ようこそ天上の人。君が訪ねてきた目的を当ててみようか。人の声。メイ、あちらは私たちの会話が聞こえているのかしら？いいえ、彼のマイクはオフにしてあります。進捗？ああ、やはりそうか。心配はない。すべてうまくいってるよ。ああ、言っても君にはわからないか。この声、おかしい。どこか聞き覚えがあるような。君に人類の言語を教えよう。最初に目標を理解すれば、その後も様々なことに代用が効く。
全ての理解は言語から始まるんだ。私この声を聞いたことあります。司教様、何か心当たりは？テレサさん？名前、名前、君にふさわしい名前。この声は彼よ。主教様？まさか。おじい様、おじい様よ、これはおじい様の声だわ。この私が間違えたりしない。そう、その声も話し方もおじい様だわ。地図を確認しましょう。目標地点は。司教様のことなら大丈夫。少し興奮しただけみたいだから。最近の司教様はいろいろと疲れていて、ずっと緊張した状態にあったから。そこであの人の声を聞いて。ええ、歴史の授業で聞いたことがあると思うけど、彼は天命の前の司教で、テレサ司教の祖父でもあるわ。彼が在位していたおよそ500年間、彼はいいことも悪いこともたくさんしてきた。その功罪を問うのは私たちの仕事ではないけれど、私たちにとって彼は一番危険で一番恐ろしい敵だったわ。でもあの人がまだ生きていてここにいるなんてありえない。この目で見たもの、間違いないわ。彼はもう亡くなったのよ。可能性は否めないけど、よりによってこのタイミングで、このセントフォンテーヌで。偶然にしては不自然よ。それに誰と話していたの？あ、ごめんなさい、少し興奮してしまったわね。こんなに時間が経っていても、夫の存在を感じると、やはり驚かずにはいられないわ。もう少し、あの音声を聞いてみましょう。もしかしたら、聞き逃した手がかりがあるかもしれない。